はい、お疲れ様でございます。輿石館長の定例記者会見、これから始めさせていただきます。最初に輿石館長の方から一言ございます。私の方から衆議院で38人、参議院で12人、今回の社会保障と税の一体改革、これをめぐって党を離れたいということで離党届が出されました。この問題については私と総理にこの対応を一任していただくということは前回の役員会上官でもその方針は確認をしていただいております。今日定例の役員会でも再度その確認を行いました。総理が今日は役員会で初めて総理大臣としていうよりも民主党の代表としてこの民主党の危機というよりも日本の政治の分岐点になるそういう大きな問題になりかねない、この大きな山をきちんと皆さんと一緒に乗り越えていきたいと、そういうことで、まあ、役員の皆さんよろしくと退席をされました。それ以上でも以下でもありません。今後私自身もその対応にの任されたわけですから、できるだけ早く結論を得るように頑張ってまいりたいと思っています。以上です。はい、それではご質問をお受けします。どうぞ。読売新聞の小坂です。今のお話に関連してなんですが、まあ、幹事長はこれまで、まあ、党内融和ということを、まあ、第一に考え答弁されてきたと思うんですが、まあ、こうしてその50人に上る方が離党届を出された事態に、まあ、立ち至ったこと、このについての受け止めをまずお願いします。まあ、それはきっと私や総理の、まあ、どういうふうに考えているのかと、こういう出来事が起きたのでと、そういう意味合いかもしれませんけれど、それは他の人にとやかく言っていただく話ではなくて自分で考えればいい問題だと思っています。はい、どうぞ。毎日新聞の高橋です。離党の問題に関してですが、今日の役員会ではそれを受理するということを決めたわけではまだないということでよろしいでしょう。それも含めて一切私と総理にお任せをいただくということであります。はい、どうぞ。朝日新聞田淵です。今の似た質問かもしれないんですが、遺留はされていくことになるんでしょうか。遺留引き止めていかれるそれぞれの議員の方ですね。あ、今離党届を出された人に遺留をするのかということ、それはしません。はい、どうぞ。フリーランスの安住です。本日、まあ、撤回の方が 2名いらっしゃって、でその前にですね、山田雅彦さんが幹事長のところにいらっしゃったと聞いております。で今後もしですね撤回が出るかもしれないという、まあ、期待というか予想というのは幹事長の方は感じていらっしゃいますか。でまたですね撤回できるまでの期間というか、どのぐらいだったらまだ待つというようなことはあるんでしょうか。撤回、何を撤回した。離党届出されている方々をが離党はやめたいと。はい、離党はとどまりますと、ええ、そういうことがあるのかないのかと、それはご本人に聞いておらなきゃ分かりません。いや、だから離党処分するまでは撤回受け付けるということなんですか。まだ処分とかそういうことを、そういう言葉を私も総理も使っておりません。
他いかがですか。はい、どうぞ。あ、ごめんなさい、先の方、初めての方優先で。日経新聞の黒沼です。今回離党届を提出された方々なんですけども、個別にその事情を聞くお考えというのはあるんでしょうか。必要があれば聞きましょう。特に考えておりません。はい、どうぞ。読売新聞の小坂です。先ほど幹事長、その離党届を出された方の遺留は特にしないというお考えでしたけれども、これは、つまり受理の方向で考えていくというのか、あるいは受理をせずに処分という方向で考えるか、どちらかだと思うんですけれども、どのようにお考えでしょうか。それを今お答えする必要はないと思います。先ほど申し上げた通りであります。はい、どうぞ。毎日新聞の高橋です。幹事長は常々党を割らない、党内融和ということを大事にしてここまで来られましたけれども、それが50人の離党者が出るということで、かなわなかったことについて、幹事長の責任をどう考えていらっしゃいますでしょうか。それは先ほど小坂君が言った意味合いと同じだと思います。他の人からどうするなとかと言われる話じゃないでしょう。それはお聞きしておきましょう。はい、どうぞ。中日新聞の岩崎と言いますが、今回50人ですが、さらに離党者増えたりすると政権運営にも致命的になると思うんですが、幹事長、その今消費税法案とか今度参院で、大事な局面になってくると思うんですが、そういう離党者さらに出さないために、具体的に何かどういうことをされるというのはお考えですか。いや、特別に対策はありません。共同通信の高知です。処分についてなんですけれども、過去の例を見ると、その離党をして新党を立ち上げた場合、除名除籍処分にしたケースがあると思うんですが、今回小沢さんが新党を立ち上げるという形になった場合は、除名処分ということにされるんでしょうか。そのことを先ほどから申し上げてるじゃないですか。そのことはまだ決めてないし、申し上げませんと。はい、どうぞ。フジテレビの葉山です。関連して給食なんですが、フジテレビとですね、産経新聞の世論調査で、その処分について厳しい、処分を求める声が7割近くに上っていることについて、この数字についてどのように受け止めていますか。それはそれでいいでしょう。はい、はい、どうぞ。読売新聞の小坂です。先ほどその幹事長としての責任という質問がありましたけれども、こういう事態に至ったことで、その幹事長の職をですね、辞する可能性というのは幹事長のお考えの中にありますでしょうか。それは言う必要はないと思います。はい、どうぞ。テレビ朝日の澤井です。越井幹事長が間に入った形で、総理と小沢元代表の三者会談が行われましたが、そこで党を割らないという約束をしていたにもかかわらず、こういうことになってしまった原因は、幹事長としてどのようにお考えですか。原因は分かりません。分かっても申し上げる必要はないと思います。はい、どうぞ。TBS の加古と申します。先週幹事長小沢元代表と3度にわたる会談を行ったわけなんですが、その結論をですね、この結論を出すことに週をまたぐ必要があった理由っていうのはあったんでしょうか。何か狙いというのがあったんでしょうか。理由何もありません。慣れ行きです。はい、すいません、関連ですが、テレビ朝日の澤井です。先週3度にわたって小沢元代表と2人で会談されて、今日も会談があるのではないかという話があったんですが、それがなかった理由と、あと今朝電話されたというお話があるんですが、どのような会話をなさったんでしょうか。
まあ必要があれば、会う必要があればあったでしょう。必要、お互いに必要がないと思ったからやりません。電話は私の方からさせていただきました。それは一段落したら二人で誰も入れないでゆっくりいっぱいやりたいものですね、ぜひそうしましょう、そういう電話をやり取りしました。はい、どうぞ。産経新聞の坂本です。今その電話のお話なんですけども、その時に小沢元代表の方から離党 の意思が幹事長の方に示されたんでしょうか。そんな細かい話は電話ではしません。そんなレベルではないでしょう。はい、他いかがでしょうか。はい、どうぞ。久しぶり、田淵です。今回二大政党の一角の民主党から50人という大きなですね離党者が出たのですが、次の選挙後も含めてですね、今後政界再編を含めたそういった可能性についてはどのようにお考えでしょうか。まあそれは誰もわからない問題でしょう。わからない問題に私が今この立場でとやかく言う、そんな小さなお話ではないでしょう。はい、どうぞ。日経新聞黒沼です。今後のですね、今回その、大量のその離党者が出たことによる国会運営についてその影響が出てくるのかどうかというのが一点と、その具体的にその一体改革法案今度参議院に送られて審議始まると思いますが、この審議時期にはずれ込むという形になるんでしょうか。何？最後。最後、一体改革法案の審議時期、審議入りの時期というのは、これは、ずれ込むことになるんでしょうか、今回のことで。まあ、影響があるかないかという前半の質問は影響があるでしょう。それからずれ込むとかずれ込まないというのは現場で決めることですから、国対委員長中心にそれを待てばいいと思っています。はい、他いかがでしょうか。もうよろしいですか。はい、どうぞ。時事通信の市川です。幹事長、今冒頭で総理の発言ということだと思うんですが、日本の政治の分岐点になるとか、この大きな山をきちんと皆さんと一緒に乗り越えていきたいと、これは総理の発言ということでよろしいんでしょうか。そうですね、はい。まあ、タルコットコ代行がちょうど今日はそういう意味で来ていただいてますから、役員会のやり取りは代行からよく聞いてください。はい、どうぞ。産経新聞の坂本です。先ほど の質問で責任に関して可能性はということで言う必要はないというお答えでしたが、昨日のテレビで、参院で一体改革の法案が成立するまで、尽力するのが私の責任だというお言葉がありましたけれども、幹事長としては参院で一体改革法案が成立するまでは幹事職を務めて法案成立に向けて努力されたいというお考えでよろしいでしょうか。そういう問題は人からとやかく言われるものでなくて、私自身が考えればいい問題だと思ってます。はい、他ございますか。先ほどの役員会のブリーフィングはこの後今幹事長から申し上げたようにタルトコ代行もおりますので、幹事長に今ここで、どうしても聞いておきたいということがございましたら、あと1、2問お受けいたします。はい、どうぞ。読売新聞の小坂です。離党届や処分の問題について、できるだけ早く結論を得るというお話がありましたけれども、直近来週の役員会があるんですけれども、これは来週の役員会までにという意味なのか、あるいは臨時の役員会をどこかで開いてやる可能性もあるのか、そこにスケジュール感どのようにお考えでしょうか。それは任されたから私の方で考えます。はい、はい、どうぞ。産経新聞の坂本です。今回離党された方が新党を立ち上げた場合ですね、今後さまざまな政策課題の国会審議あると思うんですが、場合によってはその
政策分野において連携したりすることも現在その可能性というか視野としては排除しないものなんでしょうか。それは当然あるでしょ。いろいろ商売で同志だったんですよ。はい、よろしくございますでしょうか。よろしければ、じゃあ最後黒野さん最後ご質問で、これでこのご質問で、今日は幹事長は退席させていただきます。あ、日経黒沼です。今の質問なんですけども、その新党を作った場合ですね、その連携があり得るというお考えだったと思うんですけど、一方でその党を抜けてて新党を作るというのは反党行為に当たると思うんですけども、新党を作った場合というのはこれは処分の対象にならないんでしょうか。それはあなたに判断してもらうことになくて、私と総理が考えます。はい、幹事長、この後日程が押しておりまして、ここで幹事長会見は一回閉じさせていただいて、その後ブリーフィングという形でタルトコ代行からさらにご説明をさせていただきます。ゆっくり聞いてください。ありがとうございました。